今回はですね、初めての東西アテオさんのオフ会にね参加させていただくということで、今からですね準備、しているんですけれども、なんとですね今回は7人家族全員で行きます。パチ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 、片方手ねえよっていうね、お姉ちゃんがねついてきてくれるということで、今年初めてじゃないかな、ねえ嬉しいなと思います。その秘密はですね朝食なのでね、ぜひね気になる方は最後まで見ていただけたら嬉しいなと思います。ちょっと2部構成になっちゃうかもしれないんですけれども、はい、やっていきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。旅する勝間岳。はい、ではね恒例の、あ電気つけようか、恒例のですねクラフトビールなんですけれども、新しい新作がね結構入ってるんですよ。ちょっとね持っていきたいと思います。この辺とかね、この辺とかね気になるやつ持っていきたいと思います。何を選んだかは後で見てください。ヘイジー飲みてーぜ、後でお知らせしますなんて言ったんですけど、ちょっとね嬉しくて取っちゃっております。まずはねこっちイグジビットエイブリューイングさんのね、ジャストアキリンっていうのかな、あとダンコ、この辺はね結構重ための、ヘイジー IPA だと思います。それで、ね、インディード、こちらがねラベンダーのビールですね。でバーダントのペールエールです。これ結構セッション系っていうかパーセンテージが低いやつ。そして、デザートのようなねインディードのピスタチオクリームペールエール、これで締めるとねこんな飲めるのかって感じなんですけれどね、とりあえず5本持っていきたいと思います。楽しみです。はい、こちら C 社も準備いたしました。 C 社の箱の中にクラフトビール、これ大好きなやつじゃないですか、僕の大好きなやつじゃないですか、これ楽しみじゃないですか、これ。はい、行きましょう。寒いっすね、やばい。日曜日次の日ね、すっごい寒いみたいです。朝霧なんですけれども、もう11月ね末なんで多分氷点下いってると思います。なのでダルマストーブと5リットルね灯油、これ可愛くないですか、スチールっていうあのチェーンソーのねメーカーがあるんですけどね、それの給油タンクですね。あとサイドーニングテント、カンパ、これがあればもう大体いけるでしょうっていうね感じでございます。旅する勝間岳、皆さん準備いかがですか。はい、いいですか、元気ですね。はい、あいいですね。はい、すごい。お兄ちゃんはあかっこよく決めちゃった、お兄ちゃん。はい、そして今日はお姉ちゃんがいます。1年ぶりのキャンプでございます。意気込みを。ちょっと頑張りたいと思います。何頑張りたいと思います。頑張りたいと思います。よろしくお願いいたします。ということで今からですねみんなで積み込みをしていきたいと思います。レッツゴー。はい、今日の積み込みはこちらでございます。なかなかの量ですね、1泊2日ですが、さすがです。パパ、はい、何でしょう。海行くの。海行かないです、山行きます富士山の綺麗なところに行きます、今回は。山って海。山は海じゃないです、山は山です。行きましょう。レゴです。これなんだろう、これすごいことになっちゃった。何でもうこれで OK？ まだ、はい、まだある。一泊でこれ大丈夫ですか、これ。はい、今回はですね岩竹と一緒にオフ会に向かっていきたいと思います。子供たちでございます。行きましょう一緒に。恥ずかしいかな大丈夫かな同じね 515UHK でございます。4人兄弟と、5人兄弟、僕たち合わせて何人兄弟、何人家族になるの。
何人家族だ。うちで7でしょ。7で向こうが 6? あ、6だ。13人ですね、2家族で。2家族13人で今からお二人に行きたいと思います。コンボイで行きます。よろしくお願いいたします。お願いします。You got what I need. Sipping on the potion. All that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the potion. Loving this devotion.わ、すごい綺麗ここ。やばくない？ここはい、もうそろそろ着きます。すごい綺麗な景色でございます。朝霧ジャンボリー、オートキャンプ場有名なんですよ、ね、有名です。あの朝霧ジャムで来るところですね。ジャンボリー有名なんだ。そう、あとゴーアウトキャンプもね、ここでやっておりました。あ、ここかな、これですね。あ、東西だったよ、書いてあります。あそこ朝霧ジャンボリー来月オーナーズ大会、こちら、こちら、うん、4区入れた方がいいかな。ちょっと生まれるかも。すごいなこれ、生まれるかも。あ、見たい、キューピーキューピー。いや、ここすごいな。ここ あ、ありました。あった。すごい、すごい。逆に怖いぐらいいる、同じ形が。いや、すごいね。まっすぐ行けばいいですね。はい。ママ全然寒くない。あ、ポップコーンもあるじゃん、ほら。縁日があって。すごい、大きいワンちゃん。あ、ママかわいい。めっちゃめちゃかわいい。あ、すごい、お酒もあんなある。ね、あの犬さん、普通に立ったらジーマだ。ね、あの犬、普通に立ったら近いよりも大きくあるんです。同じタイプ。いや、あれ絶対立ったほら、絶対2メートルぐらいはある。あー、クリスマス。犬が足で立ったら、わたあめのことしか考えてないんですよ。パパとわたあめの犬の顔で描いたのか。かわいいね。はぁ、すごいしてかじゃん。はい、ではオーナーズのね、会場に到着いたしました。もうみんなね、同じ形でございます。お声掛けもいただきまして本当にありがとうございます。はい、こんな感じでございます。今から切り離していきたいと思います。よよよ、こういうのをいただきました。勝俣康介と申します。よろしくお願いいたします。アクシデントです。冷蔵庫のガスが今効かないと。一番大事なやつですか、ね、このイグナイターがね効かなかったんですけど、はい、これ皆さん取れますので。あ、そうなんですか。はい、これ90度回すと取れますので、これ電池入ってるんで、はい、ここ入れてもらって、はい、入れてこっちに返していくと、今こうやって返していくと使えるようになりますので、これちょっとやりづらいんですけどね。これよかった、来ました。まあ寒いとこだから別にあれなんだけど。めっちゃ暑いなんですかね今日は。でもチッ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 って言わないですね。それ一番困ります。いつも言うもん。うん、ちょっとやばいねこれはね。今日仕事としてはプロはいますよね。そういるけど多分見てくれないっていうことだったんだけど。勝松さんまで行かないですかね。はい、開けっぱにしていくとやばいね。はい、どうしたんだろうね。冷蔵庫が効かないとやばいよね。どうしたの。冷蔵庫がちょっと効かないっていうアクシデント。寒いとこだからまだいいけどさ、それでもやっぱなんかちょっと。なんで？
きたいなと思いまして、せっかくねお隣さんなので。あ、お客さんが来ている。あ、お客さんいらっしゃってる。いいですか、大丈夫ですか。ではこちらですね、ちょっとお隣の矢作さんのお宅を拝見させていただきたいと思います。めちゃくちゃ広いですね。サイドオーニングがね、これ5メーター500ってやつですよね。そうです。めちゃくちゃ広いです。僕のより1メーター広いだけなんですけど、1メーターだけですよね、広いですね。そうです、そうです。なのにこんなに広く感じるという、いいですね。そんでこういうね、電気とかつけたりとかしております。こんな感じです。で、これ矢作さんのこれ 620CL ですよね。そうです。二軸のめちゃくちゃ僕も最高だと思うやつなんですけれども、これ外の外部の、ね、ガスがこれでね、ついてて、ここにね、昨日はガスストーブがね置いてあったりとか。そうですね。あとはあれですよね、ピザのやつとかもできたりとか、ね、バーベキューのやつもここからできますよね。でテレビの外部ももちろんついてると。で給水がここにあるみたいな感じでございます。はい、あとは給電がこっちですね。こんな感じでございます。いい感じです。これはカンパエアフレームおすすめでございます。今ね、矢作さんのお隣のですね、大竹さんの、サイドオーニングテントがイザベラということで、これあれですよね、東西アテオさんが出してるやつですよね。これどこの国のやつなんですか。イザベラどこだっけ。オランダ、イギリス、オランダか、オランダか、イギリスじゃない、オランダかベルギーかドイツ、オランダかベルギーかドイツのイザベラ、名前的にそっち系ですもんね。ちょっと見せていただいてもいいですか。初めて見ます。なんか最初僕これを買おうとしたんですけど、設営時間がすごいと。それは言ってましたね。すごいですか、やっぱり。どれぐらいかかるんですか。2時間ぐらい。昨日1時間ぐらいだ。あ、それでも1時間ぐらい、フレームだからってことですよね。そうですね。でも形はめちゃくちゃやっぱりフレーム、僕どもが持ってるカンパのエアフレームよりもやっぱりかっこいいですね。失礼いたします。こっちから入るんですか。こっちですか。こっち正面ですね。前もこんな感じです。すごい窓が広くて。あ、これがイザベラユニバーサル420というタイプのサイドに。失礼します。はい、あ、すいません、失礼します。撮らせてください。こんな感じです。あ、上がこういう感じになってるんですね。こういうフレームを先にこれを作って。そうですね。で、巻き体をかぶせていくんですか。貼って貼って中でフレームを立てる。貼って中でフレームを立っていくんだ。こういう感じ。でも本当強そうですね。これは強いですね。ねえ、雪でも大丈夫ということで。これ出幅は 2.5 ぐらいですかね。 2.3 です。 2.3。 いや、いいですね。こんな感じでございます。ホビーは何乗られてるんですか。これはプレステージの610UL。 610UL。 矢作さんの前のモデル。あ、そうなんですね。 620UL、 CL じゃなくて UL っていうのもあったんですね。前がツインってことですよね。そうです。後ろが大きいリビングで。 CL だとこう C の形。そうですね。ここにあるんだけど、これ C の形の頭がないよ。キャバクラシート的な感じになってるっていう。二軸なんですね。そうです。大きいトレーラーを乗られているということでございます。こっちもちゃんとスカートもついて、この上にもスカートがついてるんですよ。これそうです、タイヤハウスの。あ、上まで隠してくれるんだ。これめちゃくちゃいいですね。これはいいですね。風入んなくて。確かに寒波これついてないですから。ああ、でこっちをくっつけるんですね。ボタンで、ボタンでただ止めてるみたいな。ペコペコ。あ、こういうのが。これは寒くないわ。はい、こんな感じでございます。見せていただきました。ついてるだけで。ねえ、やっぱり寒いっすもん。体感気温で3、4度違うね。3、4度違う。それぐらい違うということでございます。イザベラのサイドオーニングテントでございました。ありがとうございます。はい、次ですね、こちら、今ですね撮影させていいということで、今撮らさせていただきますカンパのですね、ポッポエア340というすごい可愛いですね、カンパのエアーテントでございます。入り口はこちらですか。はい、すいません、失礼いたします。どうぞ。すいません、コウスケと言います。はい、すいません。 YouTube ですか。はい、 YouTube です。あの旅する勝又家っていうのをやってるんで、もしよかったら、はい、あのキャンピングトレーラーの、専門の、チャンネルですね。旅する勝又家、旅する勝又家です。はい、はい、また見てください。これの動画も作ります。はい、上がこう結構立ち上がってるんですね。そうだ、立ち上がっております。こんな感じでございます。はい、幅が3m40ぐらいってことなんですかね。そうですね。ね、出幅がここ僕もカンパ持ってるんですけど、はいはい、普通のエア400みたいな、はい、このトレーラーは東西アテオさんで購入されたんですか。そうです。
これ、なんていうやつですか、これ。エリバです。エリバ、はい、かわいいやつですね。はい、これアメリカですか。これはドイツです。こういうのもあるんですよ。ちょっと撮らさせていただきたい、はい、いいですか、見させていただいても。これ外にこうくっつくんですね。あ、そうです。すごい。椅子がテーブルがこんな感じでくっつくと、すみません、ごめんなさい、失礼します。綺麗じゃないですか。かわいい中が。あ、これ上が、あの、あ、そうなんですね。車高が低いです。失礼いたします。ちょっと今日はサクッとな感じで、こんな感じですね。あ、でもそれでも立てますね。上ホップしてなくても。そうですね、170ぐらいだったら立てると、はい、形がめちゃくちゃ可愛いですね。こんな感じです、はい、これエリバ、あそこのやつ、ハイマーとかのやつですか。そうです。ああ、そうだそうだ、いいやつですよね。だからいいやつですよ、ハイマーは。こんな感じです。ちょっとここも開けさせてもらっても大丈夫ですか。こんな感じでございます。前がこんな感じですね。ここがダイネットになってるってことですよね。で、4人ぐらい座れるよと、はい。作りが可愛い。こっちお手洗いいいですか、見させていただいても。ノブもしっかりしてますね。あ、そうだ、あ、なんか落ちてきた。荷物終わってる。あ、大丈夫大丈夫。風合いがすごいいいですね。木の感じですね。こんな感じでございます。いいですね。で、こっちも本当はダイネットになってるよっていう感じなんですか、はい、いつもはダイネット、はい、っていうことでございます。座れる人数は結構多いってことですよね。そうです、ね、で、3人就寝ぐらい。そうです、という感じの形になってます。はい、かわいいエリバでございました。コンパクトで、皆さんのもっとご本人のホビーなんで大きい車が多いです。そうですね、ちょっとスタイルが出てますね、エリバは。ありがとうございます。はい、お名前を頂戴しても。はい、片山です。片山さんでした、ありがとうございます。すいません、ちょっとお名前を。高田と申します。高田さん、すいません、急にお声掛けさせていただきまして。ちょっとこの見たことありますよ。本当ですか、はい、ありがとうございます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。これ16回が乗っかってるやつですかね。あ、そうです、はいはい、のホンダ純正の、純正ですの静音ボックス。静音ボックスですよね、はい、僕初めて見てすごい気になってたんですけど、まあ、かなり大きくて重たいみたいな噂は聞いてたんですけど。80キロ弱ですか。あ、そんないっちゃうんすか、はい、だけどこれめちゃくちゃ静かっすね。そうなんですよ、ここまで静かになるとは。で、これその中でも安いじゃないですか。そうです、値段が、はい、他のやつとか30万とかしちゃう、ね、はい、これ10何万とかでしたっけ。そうです、ね、発電機と同じ感じ。そうですよね、そうですよね。でもそれをつけて価値はあるぐらいの静かさですね。これちょっと分かるかな、すごい静かですこれ全然迷惑じゃないですね。まあそうなんですよ、だからトラックとか普通の乗用車のエンジン音より下手したら静かい、はい、そうですよね。冷凍車とかこれにしてほしいですねサービスエリアの隣の冷凍車はひどいですからねということでございますすいません、ありがとうございます。ちょっとですね、土井さんの490ですよね、490です。 KMF がかなり面白い。この後ろが普通2段ベッドになってるんですけれども、後ろがですね、このなんていうんですか、ふすまみたいなのついてるみたいなこれかなり珍しくないですか。これは初めて見ました。こういうのがあるんですね。ですね、オプションですかね。これはいや、このタイプは多分ノーマルだと思いますけどね。開けちゃいます。開けお願いします、ご会長。あ、荷物が、荷物を置くようになってるみたいな、はい、感じだけど、ベッドにも跳ね上げ式で、そうなんですよ、なると。で、こちらから外に、外から外部の、はい、ドアがついていて、自転車とか積んだりとかなんですかね。そういうことですよね、はい、こんな感じです。かなり収納広いですね、そう考えると。で、上にちゃんとこういうアンカーみたいなのもついてて、はい、下にもあります。あ、下にもついてるんですね、はい、あ、そこもアルミの加工になってるのはご自身でやられたんですか。いや、元からです。あ、元からついてるんだ、はい、すごい。あ、これです ね、 そうですね、ラッシングがかけられるようになっているという、こういうモデルもね、あるんですね。初めてでございます、ありがとうございます。で、こっちは通常ですね、通常の KMF でございます、はい、こういう仕様の林家と一緒でございます。これやで、これを1個ですね、仕掛けがついておりました。こちらでございます。キッチンの横にタオル掛けがついてるということで、これフルさんのタオルホールフックみたいなのは使わなくなっちゃいますね、これがあると。フックあります、フックありますこっちもあります。コスケさんの見て買いました、ありがとうございますありがとうございますThank you.
はい、ではですね、準備が整いました。富士山もね、出てます。見てください、すごい綺麗ですね。はい、ということで東西アテネのオフ会、どんなね感じでやっているのかっていうのをね、今からご紹介していきたいと思います。旅する勝又家。はい、こんな感じでバーとかもね、バーありますね。バーなんかいろんな人がテントを張ってこんな感じでやっております。どういうやつなんですかね、ちょっとねわからないですけど、ここにもお店が来るのかどうなのか。お店が出ております。バーいいですね、行きたいですね夜。あ、ここになんかステージがある。いいね、富士山が後ろに。今日はいいんじゃないですかこれ、景色最高なんじゃないですか。コーナーにいただきました。すごい、これが縁日。縁日です。出ております。いいや、キャラメルじゃないですか。いいじゃないですか。キャラメルじゃなくて、手洗って。おいしい。お昼食べないで。お昼食べないで。いいね、射的もあったり。射的もあります。射的もあって、ストラックアウトあります。こんな感じでございます。こういう感じだったんですね、オーナーズミーティングというのは。峯木さん、ちなみにここのテントの中はどうなっていくんですか。はい、ここはもうお食事、これから、ご飯会場、夜の。はい、そうです。今これからです。ちなみにメニューは何なんですか。メニューはそばですとか、いろいろ種類があるんですか。います。すごい、楽しみです。夕食がついてるんですよね。そうです。オーナーズミーティング。はい、あとバーもあります。バーもあって、バーはいつからオープンするんですか。バーも夕方ぐらいから。これ皆さんボランティアでやられてる方とかもいるんですか。ユーザーさんにお手伝いいただいて。あ、そういう、はい、お仕事されてる方。はい、あ、そうなんですね。はい、ちょっとあれじゃないですか、クラフトビール作ったら僕バー出させてください。はい、ぜひぜひって見てください。社長にちょっと聞いておいていただいて、はい、よろしくお願いします。で、近くフォートナイトとはちょっと違うかもしれないですけど、フォートナイトすごいからね、スナイパースキル。さあ、近くの本当のエイムはどうでしょう。お願いします。当たんないという。エイム悪いですね。ちょっとエイム良くないですね。お願いします。勝負する次やろ。当たんないですね。お兄ちゃん、ちょーやりましたね、最後で決めましたね。かっこいい。大量ですよ、一発で。すごいじゃないですか。惜しい。いきます。惜しい。当たってんのに。当たった2個。肩抜きコーナーのこれ塗り絵が。塗り絵もあります。ホビー、これ誰、どなたが描いたんですか。あ、これですか。僕です。すごい上手。いや違う、欲しいです。ミニキさん嘘つきですね。ちゃんと僕が入ってます。ホビー社で。すごい、こういうのがあるという。これももらえるんですか。あ、もらえる。これは、ここで描いてってっていう。お持ち帰りいただいて。しかもこれ何やってんですか。肩抜き。肩抜き何それ。ゾウさん。ゾウの肩を抜くの。可愛くない。ね。これ食べれるんだよ。食べれるの。When you try to be someone else, oh yeah, will your soul ever be? 旅する勝又家。はい、撮ってきました。いいですね。いいですね、皆さん。お隣の矢作さんです。あ、どうも。はじめまして。こんにちは。よろしくお願いします。とてつもなくでかい 620CL の、まあ 620CL もでかいんですけど、前についてるカンパが5メートルという。パパ。とてつもないでかいです。パパ。何でしょうか。3つね、最後ね、切れなかった。切れなかった。しょうがないね。しょうがないね。またやらせてもらいましょう。チカッチはね、最初切れた。オッケー。はい、皆さん縁日終わって帰ってまいりました。お帰りなさい。気をつけて開いちゃってるから。はい、昼ご飯ですね。僕たちの、俺たちの昼ご飯はこれです。麺、これと牛タンです。めっちゃ嬉しい。あれもある。何、ヤンニョムチキン。ヤンニョムチキン、すごい偏った昼飯を今からいただきたいと思います。もういちいちうるさい。安心するから、つまり左手で隠してると思うよ。さあ、当たってるよね。はい。今ですね、深山仮面やってたんですけれどもね、ちょっとお昼食べてない、縁日も行ったりね、ちょっとごめんなさい、今ハゲちゃってて申し訳ないんですけど。あ、盛り上がってますね、すぐ後ろでやってるんですけど、ちょっとお腹を空いちゃったので
今からですね、牛タンやりたいと思います。なんかいいですね、向こうで盛り上がってる声を聞きながらここでね焼肉をやってご飯を食べて、もうビールもやっちゃおうかなという感じでございます。あ、もうみんな戻ってきましたね。寒いですねちょっとね。はい、じゃあ牛タンができました。食べたいと思います。堀にしつけております。お姉ちゃんも帰ってきました。うまい、うまい、うまい、ビールですねこれは。じゃあ1本目はですね、バー南東ブリューイングのペールエールを飲んでいきたいと思います。せーの、はい、ナリチカやってくれてます。ナリチカありがとうございます。はい、ありがとう。はい、ではバーダントのペールエールですね、飲んでいきたいと思います。いい色ですねこれ、色が。パパ、パパのそこまでは見た。あれじゃない、60何歳とか言ってたから。60歳、くー、見えないって。うまい、セッションですね。 4.8 4.8% です。あ、落ちちゃった。いらっしゃっていただきました。騒がしくてすいません、ありがとうございます。イメージですね、イメージです。イメージから、あの静岡までやってきていただいて、ぜひ今度、ビアゲビレッジに来ていただいて、はい、お待ちしておりますので、待ってます、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。じゃあナリちゃん、今からですね4時になりましたので、なんかご飯がね食べれるということでございまして、一緒にお散歩パパと行きます。うん、行ってくれます。じゃあ行きましょう。レッツゴー。おー、いいね。ホワイトソース、ローストビーフ、あと唐揚げスープですね。そこはお一家族一つでお願いいたします。ゆっくりお楽しみください。仕事してますね。たまにはする。危ない、危ない、危ない、入ってたんだから。危ないよね。フライドポテトもあります。春巻き、すごい、すごい、めちゃくちゃ種類あるじゃないですかこれ。これすごい、ローストビーフ。トモさん、ローストビーフ取っております。チキンだそうです。チキンのホワイトソース、めちゃくちゃすごい、はい、プロの味。すごい、すごいっすね。しし鍋、あゆの天ぷら、めちゃくちゃいすごいっすね。あゆの天ぷら、ごめんなさい、これしし鍋、あゆの天ぷら、焼き鳥もあります。すごい、カレーと、めちゃくちゃ種類豊富。サラダ、芋煮。地元の先輩のヨシボンさんでございます。今回ですね、初めてお会いすることができました。ありがとうございます。ぜひ今度はあのバーもやりますので遊びに来てください。今日もちょっともしよかったら絡んで遊びましょう。よろしくお願いします。ありがとうございます。息子さん、息子さん、ライヤです。ライヤ君、今度はぜひ一緒に移りましょう。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとこれ一回取りに行きましょう、お盆を。いや、めちゃくちゃ朝霧、寒いっすね今ですね。こう後ろでね、みんなでケータリングしてるんですけども、とてつもない種類ですね。一回これ家族みんなで行って取ってくるという感じが一番いいんじゃないのかなという感じでございます。寒い。はい、うちはですねちょっとお盆がないので、この下駄箱、下駄箱っていうか、あの玄関のマットを持っていこうと思います。行きましょう。行ってきました。何ですかこれは。これ肉そばですね。肉そばと、ただね、寒すぎてね、もう並べなくてもうこれで勘弁してくださいという。うわ、もう一回行く。食べたらね。食べたらね。はい、はい、じゃあいただきましょう。はい。あー、寒い。みんないかがですか。美味しいです。ねえ、せっかくサイドオーニングテントだったのに、みんなここの中でやってるっていう。はい、こっちにはですね、結構会場準備してるんですけど、誰もいないという、誰もいないっていう状態でございます。まあいいんですけど、みんなここに密集しまくっちゃってるという感じでございます。
はい、これということでありがとうございます。カクテルの引き換え券もあってバーはねお金出すのかと思ってたんですけども、こんなたくさん死ぬんじゃねえ、こんなカクテル飲んだら。ただこれ子供たちの分も入ってんの。あ、入っててってことね。めちゃくちゃいいっす、あの東西アトヨさんのオフ会。これはね、ねえ、これだって家族全員で1万1000円ぐらいでね、ご飯もこんな食べ放題でお酒も飲ませていただけるなんて最高じゃないですか。来年も来ます。今回のね、この建てている場所なんですけれど、めちゃくちゃ立地が良くて、ここのここなんです。最高なんです。お酒を飲みに行きたいと思います。これは何もいらないですか。こちらはフリードリンクになってますので。こんなフリードリンクあるんですか。あ、ございます。はい、すごくないですか。え、これもフリードリンクなんですか。これもそうです。生ビールから。生ビールもフリーなんですか。ヤッホー、やりすぎでしょあなた。え、生ビールもフリーで、これもフリーで。はい、そうです。これは来年も来た方がいいですね。はい、ホゲスさん。はい、頑張って仕事してくれてるんですね。うんうん、頑張ってないけど確かに焚き火してるだけ焚き火してるんだけど、焚き火してるだけですね、これは皆さん働いてるけどいいですね。後で飲みましょう。頑張ってる時に来てほしかった。いつもこういう時ばっか見つけちゃって。8時頃になったらね、その辺どけて焚き火持ってくるから。わかりました、うん、そこでまた。はい、楽しみにします。はい、ありがとうございます。はい、ではですね、今、持ってきました。ジンソーダとママがベリーズコーヒーということで乾杯したいと思います。乾杯。乾杯。ちゃんとしてるわ。ちゃんとしてるカクテルが飲めます。今ですね、ビアゲンビレッジのグラスを持って生ビールをついでいきました。これ生ビール無料ですからね。そして岩竹もまた買っていただきました。3種類ね、揃えてくださいましたね。これビーアゲインのやつと、あと今日ね、また 2種類買っていただきまして、ありがとうございます。飲んでいきましょう、はい、やっていきましょう、はい、乾杯しましょう。もういろいろありがとうございます。楽しみましょう。仕事を休んで朝からビール好きな歌を歌ってさ、鈴木家です、輝けです。はい、結構盛大にやってますね、ここ。ここちょっと離れてるんですよね。ビギニス、ビギニスです。アロハ。吉川家です。吉川家。これ新居じゃない。そう、新居、新居のやつ。アナブさんです。ヨシボンさんです。セブンピーポーインマイファミリーでございます。先を越されちゃいました。すごいたくさん視聴者さん、イエーイ、集まってくださって、すごい最高のパーティーになっております。ありがとうございます。皆さんこういう感じでやっております。東西アテのオフ会最高に楽しいんで、また来年ぜひ来たいけど来れなかったっていうか、ぜひ来てください。一緒に遊びましょう。よろしくお願いいたします。じゃあね、バイバーイ。コウスケです。東西アテオフ会2日目でございます。どうもこんにちは、コウスケです。みっくんがおはよう、おはよう、なりちかです。なりちかです。赤ちゃん、みっくんがですね、ちょっとみっくん来てください。みっくんが物もらいになってしまいました、昨日の夜急に。かわいそうですね、右目ですね。ちょっと多分これ物もらいだと思うんですけれども、今日日曜日だから、病院やってないので明日ね行きたいと思います。お兄ちゃんかわいそうですね、うん、めめが、うん、はい、
ということで今からご飯を食べていきたいと思います。今日のご飯はですね、お姉ちゃんが大熱狂大興奮しているご飯なので、今からね作っていきたいと思います。すごい美味しいです。旅する勝又家。はい、それではですね、朝は、こちらの朝食でございます。冷凍のですね、こちらカルディで売ってるクロワッサンがあるんですけれども、これをワッフルのね中に入れるとめちゃくちゃ美味しいワッフルができるということで、この間お客さんに教えていただきました。お姉ちゃんがねこれ気に入ってね、そのために来たようなもんだよね。はい、今から朝食を食べていきたいと思います。今ね後ろで9時からですねビンゴ大会が始まるんですけれども、僕たち起きたのが8時半で、先にご飯をねみんな食べたいということなので、ちょっとこちらから参加させていただきたいなと思います。小野心だけ参加してる。あ、小野心参加してる。あ、小野心が行ってるみたいです。うわすごー、え、こんなですごいことになるの、あのクロワッサンが。めっちゃいいやん。完成いたしました。こんなに美味しそうでございます。りーちゃんどうですか、出来栄え。これは最高ですね。ビンゴ大会すごい呼ばれてます僕たち。ちょっと今ね蜂蜜をかけました。食べてみたいと思います。ビンゴ大会行かなきゃいけないんで。めちゃくちゃ美味しい。これこんな簡単で美味しいの、やばい。サクグワです。朝から小麦と甘い糖分を入れちゃっても元気になっちゃいます。これ美味しい。これ簡単なんでぜひねやってみてください。カルディで売ってる冷凍のクロワッサンです。うん、最高に美味しい。いいね、見せてください。何もらったんですか。いいね。盗難ですか。ここは臭いです。林家じゃない岩田家インロックです。今頑張ってます、バーベキュースティックで。行きそうですか。いや入らないですね。やったことあります。うわここら辺のもうちょい古いやつだったら、あ、いやあれです、ね、結構簡単に開くんですけど、これジャフですね。ジャフ、そうですね。岩竹当たっております。これ当たりました。これ岩竹、お兄ちゃん当たりました。どうですか。嬉しい。嬉しいね。おめでとうございます。お達者がスイープお達者がスイープセッピングアウトポーシ翼さん、開きました。ジャフをお呼びするとい う, そうただビンゴも当たって、ね、子供も4人いて3人景品当たるという、はい、そっちに全部運を使いすぎてしまったという。間違いないです。開くことを祈ります。開きました。翼さん開きました。よかったっすね。最高ですね。最高ですね。すごい。逆
に嬉しくなっちゃったみたいな。よかったですね。いくらかかったんですか。13,000円。まあ、ビンゴ当たり分かりましたからね。そうですね。もうこれでプラマイゼロ、ちょっと前ぐらい。でも開いた気持ちがね、開かないと思ってたから。そうですね。よかったです。よかったです。お気をつけてお帰りください、岩田さん。社長、取っていいですか。はい。ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。最高のイベントでした。そうですか。はい。めちゃくちゃ楽しかったです。どうでしたか、今回。今回ね、人が増えたらなかなかやっぱりいろいろね、至らないところがあったりして、ね、とんでもないです。至りまくりです。あ、そうですか。最高でした。そう言っていただけると幸いです。もう楽しかったです。また来年もぜひ、もちろんです、はい、来させていただければよろしくお願いいたします。お知り合いにはお会いできました。どうですか、お知り合いに。いや、もう本当にお知り合いというか、お声掛けをたくさんいただきまして。あ、そうですか。本当にめちゃくちゃ楽しませて、はい、いただきまして嬉しかったです、はい、僕もそういう経験することはないので、はい、ありがとうございます、はい。ということで、2日間ですね、はい、お世話になりました。ありがとうございました。ご視聴いただきましてありがとうございます、チャンネル登録と高評価、はい、そして、ホビーをぜひ東西ハテナさんでご購入してください。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ということで、また次の動画でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ。社長ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。はい、ということで、1泊2日、東西ハテナさんのオーナーズミーティングですね、最高にですね、楽しまさせていただきました。本当にありがとうございました。今までですね、購入してから、東西ハテナさんで購入してから6年ぐらい経つんですけれども、初めてですね、参加させていただいたんですけれども、めちゃくちゃ良かったですね。オフ会に対して僕結構食わず嫌いなところがあって、あまりね、他のところの、まあ、誘われもしないんですけど行ったことが、なくて、行ってみたらですね、やっぱり視聴者さんもたくさんいらっしゃいますし、お声掛けもね、めちゃくちゃいただいて、なんかちょっとした芸能人気分にね、させていただいたみたいな、本当になんかこんなね、底辺なね、YouTuberなんですけれども、すごいね、貴重な体験をさせていただいたというのもね、すごい嬉しかったです。ありがとうございました。お声掛けいただいた方々、本当に嬉しいです。そしてまたですね、太田社長のね、大盤振る舞いといいますか、11,000円ぐらいなんですよね。家族7人で行かせていただいて、それで子供たちに対しての、ね、縁日があったりとか、深山仮面でしたっけ、ショーがあったりとか、あと朝はね、景品大会で、大人たちにはビンゴ大会ということでね、すごい多くの、ね、プレゼントいただいた、感じでございます。そして夜は、ビールもね、フリー、ワインもフリーみたいな、カクテルも飲めてでね、ご飯も10種類以上ですよね。前回の動画ね、見ていただいたら、分かると思うんですけれども、すごいね、サービス、ホスピタリティという感じでございます。本当にね、太田社長、東西ハテナのスタッフさん、そして働いてというか、お手伝いしていただいていたスタッフの方々、本当にありがとうございました。最高にね、楽しい回でございました。またですね、来年も、コロナの関係でね、あるかどうかというところはちょっとね、逐一ホームページをね、見ていただいた方がいいと思うんですけれども、まだね、僕みたいにね、食わず嫌いで、オフ会にあまり行ったことがないという、方いらっしゃったら、ぜひね、東西ハテナさんのオフ会ね、また来年もね、僕も行きたいなと思いますので、行かせていただきたいなと思いますので、ぜひね、お会いしたいと思います。ということで、今回もですね、ご視聴いただきましてありがとうございました。最高のオーナーズミーティング、ありがとうございました。次回の動画なんですけれども、今回ね、オーナーズミーティングでお会いさせていただいた方々のトレーラーだったりね、オーナーサイドオーニングテントだったり、あと発電機のね、変わった工夫をされているような方々のレビューをね、ちょっと撮りましたので、また見ていただけたら嬉しいなと思います。ということで、また次の動画でお会いいたしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。じゃあね、バイバーイ。